いやー、お疲れ様です。ということで、みやびさん、お疲れ様でした。うわー、もう汗だく。ちょっと待ってください。これは今状況的にはライブ終わってその直後と思っていいですか。ちょっとスタッフタオル的なものなんかタオルを、あ、じゃあほら、お渡しして、はい、いいですか、はい、ちょっとタオル拭きましょう、はい、拭きましょう、これ、いやちょっとお疲れ様でした。お疲れ様でした。来てくださってありがとうございました。ありがとうございます。ちょっとですね、もう本当聞きたいこともいろいろあるんですけども、はい、今日のライブいかがでした、はい、ちょっと雨の中ですか。濡れましたね。濡れましたね。濡れましたし、濡らしましたし。もう見て分かる通り、ビチャのビチャですね、これ。すごい、もう。まあでも、初出演ということで、はい、まあ、すごく楽しみにしてましたし、まあ、騎士団並びに翔やんの、ホスピタリティの、ここまでね、天気まで用意してもらって。これをプラスに捉えて。まあでも本当に、ここまで振るとね、逆に気持ちよくって。ね、お客さんも濡れてるし、こっちも一緒になって濡れて、うん、まあ、一旦濡れると楽しいもんですよね。でも全面に浴びてましたもんね、そうですね、ライブ中も。まあここで浴びずしてどこで浴びるんだっていう。すごいな。またね、みやびさん雨が似合っちゃう。似合うんですよ。嬉しくないです。これぞ雨男じゃねえかっちゅうぐらい。でも今までいろんなライブされたと思いますけど、こんな濡れたことは過去あんまないですよね。そう、なかなかないですね。一度中国のフェスティバルでも一回ありましたけど、やっぱ日本の方があれですね、雨は綺麗でしたね。雨が綺麗。そうなんだ。感じ方がちょっと違うからすごいよね。大気の問題があるからさ。なるほど。まあでもお客さんもすごく温かくて、はい、うん、すごく盛り上がってくれて楽しく演奏できました。うわでもすごい。テントをね、ちょっとね、上のね、もうテントをね、全部引き剥がしてでもどこにも投げるとこないんで。テントをね、ぶっ壊したかったですね。なんならもう届いてたんじゃないかぐらいですもん、見てて。テントはやっぱちょっと気になるんですね、やっぱ。結構アーティストさんによってはなんかちょっと、うん、そうですね、本当はいらないっていう。いらないですね、やっぱ。まだまあ機材、音出なくなっちゃうと仕方ないんで、まあでもやっぱね、お客さんも濡れてるし、こっちも一緒になって濡れて、一つになりたいんですけど、なかなか機材が、音が出なくなっちゃうと仕方ない。そうそう、ればっかりはね、はい、そうだ、途中でなんてちょっとダメだもん ね、それは。なんかね、自分たちだけなんか濡れてないっていう状況が見えるの、なんか、そうですね、お客さんも皆さんほぼもう濡れてるから。なのでまあ出だし一緒になって、雨浴びてから始めさせてもらったんですけど、いやすごい。今ね、ニコ生でもね、風邪ひかないで、はい、風邪ひかないでね、はい、ってみんなで言っていただいて、本当にびしょびしょのままそのまま来てくださったっていう。いやいや、早く終わって達郎さん見に行かないといけないんで。そうですよね。そうですね。サクッとね、サクッとね。皆さんそうなんですよ。やっぱこの時間帯はね、みんななんか聞いたらこの辺スタッフも誰もいなくなってるらしいんで、下とか。ね、やっぱりみんな見に行ってるっつってね。こういう本当の本物のミュージシャンと、はい、同じ空間でね、うん、演奏できて本当に光栄です。そうだよね、レジェンドだもんね。そして若手のレジェンドにね、上り詰めていこうっていう意味合いなんですよ。確かに。もう翔くんとは今日会ったりとかしたんですか、もう。え？翔さんと。ああ、そうですね。入りの時にちょこっと会いましたね。こんなに雨なのに髪型全く崩れてませんでした。リーゼントの部分が。あのリーゼントの不思議ですよね。不思議ですよね。あれどうなってるんですかね。どうやってんだろうって。いっぱいあるんじゃないですか。スプレーがそれだけ。ええー、もうズラがあるんじゃないですか。取り替えて取り替えて。こんな。オプション的に。オプション的にね。やられるっていうことで、僕この間そう、これちょっと聞きたかったんですけど、この間映画のキングコング、はい、見たら、あれ宮部さん出られてますよね。ちょこっとだけ、はい、出ましたね、はい、ド頭の方に、うん、あれ役者さんのお仕事っていうのも、はい、お話はいただいたんですか。あれはそうですね、監督 のジョーダンが、まあ、一応知り合いになって、はい、まあ、友達というか、からすごく日本のカルチャー大好きで、で、まあ、まあ僕もレコーディングしてたので、まあ少しだけ、まあカメオといいますか、ちょっとだけ出させてもらって、まあ、なんかそのストーリーというかね、アメリカと日本がこう敵対して、まあ殺し合いしてる中で、まあ共通の敵を見つけて、ある種そこから共存してるわけですよね。まあ本当に冒頭だけの出演だったんですけど、そういう、なんだろうな、そういう友情とメッセージもちゃんとあそこにありましたもんね。すごくいいなと思って、やらせてもらいました、ね、その後のセリフにも入ってましたしね。あ、ちょっと飲み物とお水を、あとね、もうパネルにサインを、はい、ということでお時間ということで、じゃあこちらでサインを。全然いいですよ、バッグでございますよ、バッグで、はい、サインをちょっと、はい、すいません、もうね、出演者が多すぎて、
ちょっとねサインする場所も、あのね、宮城さんね11月8日ニューアルバムがね、はい、サムライセッション、はい、ボリューム2っていうのが出ます。11月8日、11月8日ですよ、11月8日です、覚えていてください、お願いします。あの三浦大知くんとか、はい、スカイハイとかね、ハイドさんも参加すると、うわすごい。で今月、あもうあれじゃないですか、明日ウルトラジャパン出るんじゃないですか。そうですね、はい、うわすごい、すいません、忙しい中本当ありがとうございます。そしてもう本当にもうびちゃびちゃな中ありがとうございました。全然問題ない、全然問題ない、あーもうみやびさん、いいなみやびさん、本当に好きだよみやびさん俺一度ね品川駅でお会いしてね、あの電車が覚えてないですか、電車が遅延した時にね、みやびさんあのどうか地方に行かれる遅延、あの台風の、はいそうです、あーみやびさんなんつって、うん、あーっつって覚えてますか、あれだ5年とか6年前とか、そうですそうです、サーティーセカンドトゥーマーズってあの、うん、ジャレットレッドがやってるバンドのまあオープニングやらせてもらって、そうそれで、そうそうそう、あの止まった時、そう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 、あの時にすごい、宮城さんでもやっぱ新幹線動かなかったら動けねえんだと思いました、ね、新幹線の中で走ってましたね僕走ってました、宮城さんも走ってましたね、運転席にしか行けない、いや宮城さん本当お忙しいところありがとうございました、ありがとうございました、宮城さんでした、拍手でお願いいたします、ありがとうございました、ありがとうございます、ほんと素敵、すごいよ、何あのかっこいい感じ、かっこいい感じ、面白くてかっこいいんだから、もう私たちなんてもう太刀打ちできませんよ、私たちでも女性になってるじゃないですか、太刀打ちできませんよ、ほんと削っても削ってももう、あーもう宮部